沖縄セルラープレゼンツ発色主編。ラクロー。このコーナーは地元に全力 AU 沖縄セルラーの提供でお送りします、はい、よ。さあこの機種変ロックンロールは、うん、まあ、あの機種変更の話題の他にも、SNS の話だったりとか、うんうん、AU Pay などの電子決済の話、AU 電気など暮らしの一部でこんな風にスマホを使ってるよなどの話題を皆さんから広く募集しております。はい、してますよ。あのさ、私この間さ、うん、AU Pay でさ、いろいろこの AU 電気使ってるから、うん、このポイントがどんどん還元されて、はいはい、すごい溜まっていくんですよ、うん、でポイント変換して、ね、うん、これでまたお買い物したんですよ、うん、そしたらまたこれで戻ってくるんですよ。あ、いや、すごくないですか、しんちゃん。無限ループですね、はい、素晴らしいですね。すごいんですよ。だからこの間ちょっと言わんでよ、言わんでよ、特にラジオで言わんかもね。 あのさ、この間肉買ったわけ。肉買ってこれ旦那が仕事の時に4人で食べた。マークマーさん、エイペイで買ってマー君がマーさんにあったどりつけなかったってことですよね。前の YouTube みたいですけど、ね、もういいですね。ちょっとなんかさ、あのへそくり感覚なんですよ、わかります、うん、だけど痛くもかゆくもないんだもんな。だって 電気のポイントだもんな。そうです、そうです。でも電気代はマー君払ってるもんいや、家族のためだからいいんですよ、なんで。よろしいじゃないですか。ほら、またね、またポイントが還元されて戻ってくるのまた嬉しいですね。素敵ですね。はい、さあ、それでは行きましょうか。機種変ロックンロール。こちら、長男の風さんからいただきましたメッセージ紹介します。はい、ミカさん、しんちゃんさん、こんにちは。こんにちは。今日は機種変ロックンロールでお願いします。はい、先日、妻から誕生日プレゼントで、アップルウォッチをいただきましてですよ。いいね。さっき二郎工業のあれになりましたね、はい、ご制約特典の中でアップルウォッチ、うん、私これ実は昨日見てたんですよ、欲しいなと思って。ミカさん、アップルウォッチが、そう、これめちゃくちゃいいんですよ。いいらしいな。まず私のスマホ iPhone なんですが、うん、マスクしたまんまでロックが解除できるようになるんですね、うん、あとよく使ってるのが、時計は当たり前なんですけど、心拍数でしょ、心電図でしょ、うん、血中酸素とかも測れるんですね、うん、他にもたくさん機能があっておすすめです。もしかしてお二人もつけてますということで、長男の風さんからいただきました。ミカがつける寸前まで行ったってことですよね。そうです。見てたから、もしかして買ってたらね。うん、まあ、正しく言うんであれば、うん、サンタさんにお手紙書いた。あはテイクオンミーマジですか。テイクオンミーか。テイクオンミーテイクオンミータタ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 もういいよ。泣かせやがサンタさんにお手紙書いたので、クリスマス枕元に届いてたらいいな、蜜を。でこれは、うん、肉食べれなかった人とかが届けるの。肉食べれなかった人とかが届ける。あ、それは分からない。あ、分からない。サンタさんだからね。それ分からない。サンタさんだから。ヤギ連れてくるかもしれないしな。そうですね。アップルウォッチが欲しいなーっていうのを何回も言った。行ってみた、行ってみた、空に向かって行ってみた、アップルウォッチが欲しいなー、落ちてくるかもしれないねあ、いいなー、うん、どんなですかねー。だからさあ、まあ、でも本当に便利だと思います、これ、うん、私しんちゃんとかもほら血中酸素とか、これはいいな、心電図とか心拍数とか、いや、まあ、だから劇団員とかつけてたりするからいいなと思って。あれで結構ほら、なんか歩いたりとかも全部この辺で登録するしたりとか、なんかいっぱいあるんですよ、うんうん、なんかできる機能が。でしんちゃん電話も取れるよ、こっちで。えね、電話も取れるよ。じゃあもう CIFG になるわけ。そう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 、あ、それなんとかなんとかなんてノーブラって言ったよ。ノーブラ法ノーブラに言ってるかやびっくりした、ノーブラって聞こえてる今そうか、いいんですよ。もう時代進みすぎてついていけないな、本当にな、うん、これで撮ってこれで喋るわけ、うん、スマホで撮らないよ、だからここでピッて電話取れる、撮ってこんな喋るわけ、そうそう、普通に喋れるよね。あれ違う、あ、違うかもしれない。でどうした偽情報か、撮るだけで、いや私、あ、違うかな、私知り合いがこんなしてやったけど、私騙されたかもしれないじゃん。ミカもしかして、いや国際上でこんな力なんとか、いやでもできるかもよ、うん、いっぱいで、とりあえず昨日 LINE
とかが、うん、なんかメッセージが届いたっていうのもここに表示されたりとかあるんですよ。分かるってことだよね。ここで LINE 送れないってことだよね、多分ね、うんうん、連動してるってことだよね、はい、はい、すごい便利だと思いますので、またじゃあこれ使いこなしてからの話も聞かせてください、はい、さあ今日ね、長男の風さんのメッセージ紹介しましたけれども、このコーナーは皆さんのこのねスマホこんな風に使ってるよっていう話題を募集しておりますので、うん、ぜひ機種編ロックンロール宛てに送ってください、はい、スタジオの様子は YouTube で見れますので、うん、はい、ぜひチェックしてみてください、ね、はい、よろしくお願いしますね。以上、沖縄セルラープレゼンツ機種編発信機種編ロックンロールこのコーナーは地元に全力 au 沖縄セルラーの提供でお送りいたしました。